左15パック。いくよ。どんぐり軍団ってさ、まあいいや。なんかどんぐり軍団って聞くとね、なんかね、なんかどんぐりっていうかね、なんかどんぐりってよく俺のね、500万人言われてた人がいるんですよ。ちょっと学校で、ちょっと先生なんですけど、まあ中学校だ、中学校にどんぐりって言われてた先生がいて、めっちゃどんぐりっぽい顔なんですよね。バルハラマスター。だからすごいどんぐり軍団って聞くと、ああ、あの先生思い出すわっていうね。今それを思い出して しまいました。今回の段に入ってるどんぐり軍団見て。うん、顔がその人どんぐりにめちゃくちゃ似てる。なんか、あの、なんつうんだろう。帽子みたいなね、顔してんの。頭っつうか、頭の形がどんぐりに似てるんですよ。1000万ディエン。みんなにどんぐりどんぐりって。どんぐり来たこれみたいな。先生は知らないけど。だからどんぐりっていうの見ると、その先生思い出すんで。何の教科かは言いません。言うとバレるから。はい。マジで似てますね。今見ても似てる。あの先生めっちゃどんぐりの頭に似てたもん。ってなるもんね。絵柄見るたびに。まあ、そういうね。ちょっと昔の話は置いといて。はい、コッコゲット。スクリュースパイラル。全然出ないっすね。まさか数1枚。まあ、リュウリーソーが出ただけマシだけど。この開封の音が好きだ、俺。タシパーンっていうね。イブローラン2枚目、このボックスで。やっぱ開封はさ、一回開封しちゃってから紹介すんのはあんま好きじゃない。ああいうの見てて、うん、あんま好きじゃないもん。ゴールドレイユ、スーパー2枚揃い組のボックスでした。うん、まあ、留意層が出てくれたからね、いいと思うんだけど。おまけでゴールドレイユまで来たというね。トロワチャージャー。はい。キューボックス目も見事悪くないボックスですね。2枚揃い組なんで。まあ、できればビクトリー来てくれればそれなりに良かったという、ね。100万ディエン、はい。残り2パック。まあ、でもまだあと2パックあるんでわかんないですけどね、先は誰にも。お、リブリーバリアのドラマティック。これかっこいいよね。リンクウッド魂燃焼。はい、ラスパ。まあ、そうですね。今回嬉しかったのはね。まあ、留意そうですね。あんま持ってないし。イブローラが2枚出るっていうのは久しぶりですな。はい、留意そう。ゴールドレイユ。ゴーブレイク嬉しかったですね。そんな持ってないのって結構強いです、能力的には。はい、イブローラが2枚。まあ、ディエンも相当でした。はい。まあ、後でまとめ動画出すので、うん。今日まとめ動画出すんで、それで見てください。まあ、9ボックス目で留意層。次で10ボックス目ですね。はい。では、ご視聴ありがとうございました。ドクターペーパーでもね、飲んで休もう。